はい、山口敏太郎の、アトラスラジオの時間がやってまいりました。皆さんね、元気に過ごしておりますか？だいぶ風が強い日が続いておりますが、僕はですね、もう花粉症ですので、目がしょぼしょぼして鼻水が止まらなくて苦しんでいます。まあ薬を飲めばいいという意見もあるんですが、あまり体には良くないと聞いたので、まあ花粉症の薬は飲まないで、まあどうにか耐えてるんですが、ね、花粉症皆さんどうやってクリアしてますかね。はい、まあ不思議な体験をした人というのはですね、相変わらず日本中に多くてですね、そういう不思議なお話を聞いていくというのが、まあアトラスラジオの役割なんですが、今日はですね、音楽をやってらっしゃる吉野さんという方にお電話がつながっております。吉野さん。はい、もしもし。あ、どうも、はじめまして。よろしくお願いします。はい、吉野さんはギターですか？あれは。はい、ギターを弾かれて、何か女性の方といろんなライブとかやってらっしゃるんでしたっけ？はい、そうなんです。47都道府県ずっと車でですね。あ、車で。はい、ツアーして毎年回っております。あ、すごい大変ですね、それね。なんかね楽しいです。はい、あ、なんかフェイスブックを拝見したら、はい、結構ね、青森でなんかやってらっしゃったり、はい、まあ、あ、各地でやってらっしゃるんだなと思って見てたんですが。ありがとうございます。で、やっぱり音楽やってる方って結構霊感が強い人とか、はい、まあ、UFO よく見るんですとか、はい、そういう人が多いんですが、吉野さんも昔からそういうちょっと不可解な体験はよく されるんですか？そうですね、自分が一番最初霊体験としては中学2年ぐらいでしたかね。はい、あ、そうですか、早いですね。はい、はい、どんなことがあったんですか？いや、その時はすごくって、まあ普段からちょっとビビりではあったんですけど、はい、その日ちょっと雨が降ってまして、夜の10時半ぐらいでしたかね。はい、ちょっと非行少年だったっていうのもあってですね、夜の10時半ぐらいに家から電話かかってきて、で友達の家にいたので、自転車で田んぼ道をこう帰ってたんですね。あ、もう親から帰ってきなさいみたいな感じだったんですね。はい、あ、なるほど。はい、でもう雨が上がった後みたいな感じでして、はい、でその雨が上がった後のところをずっと真っ暗な田んぼ道を走ってたら、はい、まあ何段かこう田んぼがずっと続いてるわけですね、左右に。はい、でその3つぐらい奥の田んぼの上に、はい、こう稲穂の上っていうんですかね、はい、月明かりに照らされてなんか白い煙みたいなのが浮いてるんですよ、その稲穂の上にです。はい、であれなんだろうなと思って目を細めて自転車を漕いでたら、はい、ちょうど橋に差し掛かったんですよ。はい、で橋を通りながら目線を戻したら、はい、そのさっきまで浮かんでたその白いモヤモヤが目の前に移動してたんですよ。目の前に移動してた。はいはい、はい、もう瞬間的に、パッと遠くにいたものが目の前に移動してきてて、先回りされた感じですか？そうですね。でえって思った瞬間、その見えるその白いモヤモヤだったものがはっきりとその、はい、おじさんの形になってて、でもうはっきりと見るんですよ。麦わら帽子をかぶっていて農作業をする男性。でもよく聞くあの足の先の方がこううっすらと消えていってる感じの、もう完全に頭の中でもう幽霊だって認識して。そうだ、何歳ぐらいのおじさんだったんですか？おそらく40後半から50代ぐらいじゃないですかね。当然面識はない方ですよね？ないです、ないです、全くなくて、でそれが初めてだったんで、で幽霊だって認識した瞬間ものすごい鳥肌で、でも先ほども申し上げたように、ちょっとヤンキーだったんで、これひょっ
背中向けて逃げ出すと追っかけてくるかもなと思って、逆にね、はい、でこの野郎という気持ちで突っ込んでいったんです、立ちこぎに変えて、あ、もう特攻かけたわけですね、はい、で突っ込んでいってどんどんまあ距離が縮まってきて、いよいよもうその幽霊にぶち当たるというその瞬間にもう覚悟を決めて突っ込んだんですよ、そしたらその自転車ごと幽霊をすり抜けまして、でそのすり抜ける瞬間がもう未だにものすごく覚えてるんですけど、こう何か中に入ってぐわーっとこう抜け出す感じですね、自分の体を通り抜ける感じ。ああ、はい、あの幽霊は何か言ってました？いや何も言ってなかった、はい、もうただただその寒気というかそういうのがずわっと抜けまして、で、抜けた後立ちこぎをしたまま、何メートルか進んで、その抜けたものを振り返ってみたんですよ、はい、そしたら先ほどまであのおじさんの形だったその白いもやが、はい、もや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 ってすごくこう揺らいでいて、はい、でめっちゃ怖くなって、自宅まで帰ったんですよ。もちろん自宅に帰った後こってり怒られたんですけど、でもでもあの幽霊側からしたらまさか突っ込んでチャリごと突っ込んでくるやつがいるとは思わなかったでしょうね。そうですね。普通逃げるでしょっていう感じが。はい。で、あのそれから後日談がありまして、はい。2,3 日してから、はい、今度は私の家に友達が遊びに来ていまして、はいはい、でその友達は僕の部屋で漫画を読んでたんですけど、はい、もう一人来る予定だったんですね。もう一人、はい、でそのもう一人が、はい、数日前に僕が遊びに行っていたその友達の方が来る予定だって、はい、でその友達がまあ1時間遅れて1時間半遅れてって来ないんですよ。であいつ来ないねって話してたら、外で自転車がガチャンって倒れる音がして、ガチャンと、で私の部屋が2階にあったんですけど、そこまでダダダダッと階段を上る音がしてきて、で あいつが来たと思ったんですね、でバッと部屋をそいつが開けて、もう顔面蒼白なんですよ。おで、僕ピンときまして、お前まさかって言ったんですよ、そしたらその友達が、見た、ああ見たと、お前が言ってたやつを見たよって言うんです。あ、友達にはその見た直後に話はしてたんですね。はい、そうなんです。なるほど。でお前も見たかってなったんですね。で、容姿を聞いたらもうそのままで、でその友達は、突っ込まずに、逃げたらしいです。ああ、なるほど。それでものすごく遠回りをして、はい、あの1時間半遅れたと。なるほど、なるほど、はい、それでその噂がすごく周りに広がりまして、それからまた3日ぐらい経った時に、あのその現場に何人か集まって、あの祈祷師さんとか集まって、あの除霊というか供養をすると、供養をすると、はい、いうことで、私も第一発見者ということで呼ばれまして、でそこで供養をして、そこに一本街灯が立つようになったんです、はい、ああなるほど、はい、はい、で真っ暗闇の中にポツンと街灯が立つことになりまして、はい、それからというもの、幽霊の目撃談は出なくなったんですよ。あのご供養するってことは、ひょっとしたら2人、はい、お二人友人とね、吉野さん以外も見てる人がいたんですかね、はい、そうみたいです、私が第一発見者だったんですけど、それから連日、通る人が、はい、見たらしくて、あ、じゃあもう近所で評判になってたんですかね、あそこはなんか、なんか出るよと、評判になったのはですね、あのただ幽霊が出るってことではなくて、近所の方々が
どこどこの誰々さんだっていうふうに特定できたんですよ。あ、もう顔、もう面識ある人が見たら分かるぐらいはっきり言った、はい、あで、まあ聞くとですね、ええ、農作業の格好って私言いましたけど、言いましたね、はい、農作業中に、ああの事故死なさった方だったんです。あ、はい、それがもう私 の、 あの初体験のその、ええ、エピソードですね。ああそうなんですか。なんかやっぱりなんか無念の気持ちが残ったんですかね。おそらく多分供養してほしかったんじゃないですかね。ああなるほどね。じゃあ、はい、まあ、それが初めて、まあ、霊的なものを見たと。はい、まあそういうことですね。そうです、はい、でその後どういうものを見ていくんですか。そこからはですね、ええ、まあ幽霊はもう白黒カラーだったり、ええええ、あともうまあもやですね、先ほど言ったもやだったり、ええ、まあ見るようになるんですけど、ええ、その中でもですね、ええ、あの幽霊でないもの、うん、もう見るようになる。はい、それがおそらくですけど、まあ、悪魔的なものなのか、死神みたいなものなのかっていう、ちょっと正体不明のものを見たエピソードとかもありますね。ああそうですか。それは、はい、あの死神っていうのはどういうことですか。あの霊だと感覚的に霊だなって分かるんですよ。ええ、まあ、まあ、そりゃそうですね。はい、はい。でも、形がちょっと違いまして、ええ、はっきりと見える、そのはっきり感も違うんですよね。何歳ぐらいの時にその化け物に会ったんですか。その化け物は、18でしたね。18。もう音楽をやってらっしゃった。やってました、はい。はい。で、どこで見たんですか。それは鹿児島県の、はい、まあとある田舎なんですけど、あの鹿児島ご出身ですもんね。はい、そうです。ね、あのまあ当然その田んぼの脇で見た幽霊も鹿児島で見た幽霊で、そうですね。で、まあ18歳、はい、高校生でバンド活動みたいなのもやってたと。はい、そうです。でその時に、その化け物のエピソードをお話ししてもいいですか。あ、いいですよ。はい。あ、その化け物はですね。はい。私の同級生が、はい、私よりもいち早く車の免許を取ったと、はい、あ、はい、いうことで、新しい車を新車で買いまして、はい、ドライブに行こうっていう話だったんですね、うん、はい、で行こう行こうということでその車に乗って、はい、目的地がですね、はい、山の上に牧場がある、その山を登ろうってことだったんですよ。あ、山登りにしよう、行こう、車で行こうと。車で、はい、はい、で普段はあの二手に分かれてるルート、左ルートを通って牧場まで行くんですけど、はい、まあそれじゃあまあつまらないので、はい、あの自分たちが行ったことのない右ルートを通ろうっていう話で登っていたんですね。右ルートで行けることも行けるんですか。いや、それもちょっと定かじゃなかったんです。おそらく行けるであろうということで。そういう憶測でまず右ルート、はい、はい、もうドライブをただ楽しもうという感覚だったんですね。はい、で、まあ、左ルートは広い道路なんですけど、右ルートはすごく狭くて、はい、フライルートだったんですけど、車だからへっちゃらだと思ってたんですね。はい、で最初民家が何軒か出てくるんですけど、はい、それを経て結構民家が少なくなってきて、こう道もくねくねなってきたんですよね、はい、でくねくねを通り抜けたら、その抜けたとこぐらいにさらに右に行くルートがあったんですよ。右に行くルートがあった。はい、はい、上には伸びてなくて、おそらく牧場の方にも伸びてる道もあるんですけど、右にそれて行くルートがあったんで、はい、こっちなんだろうねって言って、あ、右に曲がったんですよ。まあ興味本位で曲がってしまったと。はい、はい、目的っていうのもただ牧場に行くだけなんで、いつも行ってる牧場だからそんなに興味もなくてですね、
で、ルートを変えましたら、まっすぐな平坦な道なんですよ。ほう、平坦な道。はい。右手の方は、斜面ですね。そして、左手の方は、こう、山肌がずっとあるような。はい。まあ、逃げ場がないといえば逃げ場がない。そうですね。ごくごく普通の山道です。はい。で、真っ暗な杉の山道を、はい。通っていたら、はい、まあ、5分ぐらい、僕、助手席で音楽なんか聴きながら、はい。何気なく乗ってたんです。話しながらですね。友達と2人だけですか？そうです。はい。で、まあ、友達は男性だったんですけど、はい。10分、15分ぐらいですかね、感覚的に。ずっとまっすぐな道なんで、最初はこれどこに行くんだろうね、どこに抜けるんだろうね、みたいな話をしてたんですけど、うん、これおかしいなと思ってきて、で、僕がその運転手に、さっきからずっとまっすぐ走ってるけど、おかしいよねって言ったんですよ。うん、おかしいですよね、確かに。そしたらその友達もおかしいなぁとは返答してきたんですけど、うん、これはいよいよ本当におかしいって直感的に思ったんで、車を止めてくれって言ったんです。はい。そしたら友達がピーッと止めまして。止めた。はい。で、車の明かりだけが前を照らす、もうその明かりだけしかないんですけど。何時頃ですかね、時間帯で言うと。夜中の2時ぐらいでしたかね。ああ、だいぶ遅いから怖いですね、うん、はい。で、車をなぜか2人ともバンと降りまして、で、そのヘッドライトの先の方に歩いて行ったんですよ。はい。それはおそらく、ええ、普通におしっこがしたくて2人とも。ああ、じゃあちょっとしょんべんするかみたいな感じだったんですね。はい。で、車の照らす前の方に歩いて行ったんですね。ええ。そしたら、ええ、もう50メートルもないぐらい、25メートルぐらい先の道路が、ええ、そっくりそのまま崖崩れで、道路が落ちてたんですよ。危ないですね、そのまま走っていたら。はい。私が止めてくれって言ったそのタイミングで止まってなければ、もう奈落に落ちていたっていう状態だって。間違いなく死んでますよね、これね。間違いなく死んでますね。で、2人とももう青ざめて顔を見合わせたんですね。で、これは危なかったなって、あの時止まってなかったら危なかったなって話しながら、ヘッドライトが光っている車の方に、まあ、おしっこを済ませて、帰ろう帰ろうってことで乗ったんですよ。で、乗ったら、先ほどまでその崖崩れを起こしているその道路、もう切れているところですね、うん、切れてるところ、はい、ところになかったであろう黒い水たまりみたいなのが道路の真ん中に見えたんです。はい。で、その黒い水たまりみたいなものあったかなって思った瞬間に、その黒い水たまりからですね、得体の知れない黒いなんかヘドロみたいな人型のものが這い出してきたんですよ。這い出す。はい。これかなり、形は明らかに人間の形なんですか？女性だと思いましたね。這いつくばって、はい、水たまりの中からこう這い出てくる感じなんですね。そうです。はい。で、そんなの見たこともなかったし、もうなんじゃあれやっていうのと、なりますね、やばいっていうのを感じました。で、僕はその友人に気づかれないように、ちょっと俺の方見てくれって言って。いいか、ゆっくり確実に急いでバックしてくれって言ったんです。
ああなるほど、はい、はい、で友達が「うん分かった」ってことでバッグに入れまして、ブーンってバックし始めたんですよ。友人は気づいてないんですね、まだその時点で。気づいてないです。はい、で僕はその間も事故だけはしてほしくなかったので、絶対に慌てるなよ、慌てずにゆっくりバックしてくれって言い聞かせ続けたんです。で友達もだんだん自分があまりにもちょっと注意しろってことで言ってくるので、うん、何って言いながらもバックしてたんですね。でその友人が一瞬前の方を見たんです。その黒い物体がいる方をちらっと気になったんでしょうね。もうその瞬間に友達がなんだあれってなったんですよ。なりますよね普通で、はい、でいやそうなんだと、そうなんだけどバックしないと俺たちは死ぬぞおそらくと思って、その友達にいいからっていうことで、言い聞かせて、どれぐらいですかね、多分50メートルぐらいバックしたんですよ。その間その黒い女みたいなやつはずっと追っかけてくるんですか？あの這いつくばりながら追いかけてきてます、結構スピード速かったんですか、その女は？いやそうでもなかったと思います。その、50メートルぐらいしかバックしてないので、さほどそんなにスピードが遅くても、遠のくっていうぐらいで、ああ、じゃあ、はい、普通の人間が張ってるぐらいのスピードですかね。はい、それぐらいだと思います。わかりました、はい、で50メートルぐらいバックしたら、ブーンって言って、さっき右に曲がったであろう道に出たんですよ、バックのまま、説明した通り、10分15分は直線をずっと走ってたはずなんですよ。そうですね。なのに50メートルぐらいでブーンって元の道に戻って、僕たちもあっけに取られまして、距離感がおかしくなってますよね。はい、はあ、でなんでと2人とも思ったんですけど、意識すぐ切り替えて、大丈夫もうとりあえず上に登ろうということで、牧場があるであろう道をずっと登っていったんです、女はその間どうしてたんですかね。いや僕たちはもうそんなことにもう意識できずに、道に戻ったっていうことでもう急いでさらに上に登っていった、まあ逃げる感じで登っていったんで、その女の方は見てなくかったんですけど、で案の定牧場に出ることができたんですよ、はい、でそのまま帰路に着きまして、何だったんだろうねあれ、っていう話をしながら帰ったんです、はい、でその日は自宅に帰りまして、私あのすごく気になったんで、はい、後日ですね、はい、友達に連絡してもう一回あの場所に行かないかって提案したんです。あそれが夜中だったからそうだったけれども、夕方なら怖くないだろうってことで、4時ぐらいですかね、あの、もう一回その現場に2人で行ってみたんですよ、はい、で右ルートを通って、はい、最初民家が出てきてその後くねくね道になって、その後が大事なんですけど、はい、ずっと右側を自分たち2人は見ながら走っていったんですが、右に入るルートがどこにも見当たらなくて、どういうことなんですかね。で自分たちもなんでだろうって思って牧場まで到着しまして、今度は牧場から来た道を下って、今度は左をずっと2人で注視しながら、そうですね、通ったんですけど、それでもなくて、じゃあ幻の道だったってことなんですか。で僕が思うに推測ですけど、それはなかった道でありまして、その時その場所そのタイミングでしか出現しない道だったんじゃないか、まあ異空間というかですね、そうですね、異次元というか、僕はそんな風に解釈してるんですよね。でもあのいろんな異世界とかに行った人の話を聞いてるんですが、はい、異世界でおしっこした人は僕初めてですよ
それは人類史上貴重なあので経験かもしれないですよ。まあ、向こうに自分の一部をね残してきてますもんね。そうですね、 DNA を残してきましたからね。あのじゃあ入ってきたやつっていうのはやっぱり異世界の住民ってことですかね。いや、住民異世界どうなんですかね。僕はなんか悪魔的な感覚を感じましたね。魔物って感じですか。そうです、魔物です。あ、うん、でも、まあ、でも良かったですね、逃げうまく逃げれてって感じがして。そうですね、あれおそらく捕まってたりっていうか、その接触してたらやばかったんじゃないかなと思います。多分行方不明事件とかになってた可能性もありますよね。そうですよね、うん、なんかあの割と鹿児島って割とちょっと悪魔っぽい魔物が入ってる可能性があるんですよ。あ、そうですか。ちょっと僕いろいろ調べてるんですけど、はい、どうも小笠原とか鹿児島とか、はい、外洋部分に接してるところって割と、まあ、日本古来の妖怪ではなくて魔物が侵入してるケースが多くて、ひょっとしたらまあちょっと日本独自の妖怪とかではないものだったのかもしれないですね。なんか、あ、確かにあの、海に近い港町なんですよ、その今話した現場が、で結構昔から海から魔物が来るみたいなですね、そういう感じ、言い伝えとかもありまして、なるほど、ひょっとすると近かったんで、そこから住み着いてるというか、そこに いるものなのかな。あのうちのかみさんの家がもともとは薩摩、鹿児島なんですよね。あ、そうですか。うん、で、まあ、薩摩の人 あの豪快なあの性格っていうのは僕よく分かってるんですけど、はい、あのまあ、鹿児島市は嫌がるかもしれないけど、あの都市丼ってあるじゃないですか。はい、都市丼 あのデザイン、キャラクターデザインが、はい、どうも僕は西洋の悪魔とかに見えるんですよね。あ、だからそういうものを割と鹿児島の人は昔から認知、はい、認知見て見た人がいたりしたんじゃないのかなという気がするんですよね。いやー、なんかね、あの非常に面白いだけですね。ちょっとじゃあ一本挟んで2本撮りになっちゃうんですけど大丈夫ですか、時間は。あ、はい、大丈夫です。はい、じゃあちょっとあの吉野さん、告知とかバンド活動のやつ言ってください。あ、自分の自己紹介的な感じ で、 いいですか。自己紹介的な感じで、鹿児島県を拠点に、はい、吉野&マサエというアコースティックデュオを、はい、結成して、はい、毎年全国歌ってツアーしております。はい、あのあれですかね、フェイスブックとか見るとわかるんですか。はい、わかります。あの YouTube も、はい、今現在毎日のようにライブ配信を行ってまして。あ、それいいですね。はい、それプラスですね、そのスティーブン・ヨシノバーグ監督みたいな名前で、あのまあオカルトの話だったりを、都市伝説だったりをちょっと喋るチャンネルも作ってるんですけど、あ、なるほど。まあでもあんまりオカルト、はい、オカルト色を強くするのもどうかなっていうのもちょっとあるので、はい、その自分たちの吉野&マサエっていうグループのチャンネルだけでもご紹介できたらとても嬉しいです。じゃあそれ検索していただければという。はい、なんかもしアトラスラジオの概要欄とかにリンクをもし貼ることが NG でなければ。ああ、全然できますよ。あ、本当ですか。めちゃくちゃありがたいです。吉野さんのフルネームは、吉野はあの吉野地方、奈良県の吉野地方の吉野に、はい、あ、下の、いや、私の本名は全然違うんです。芸名が吉野で、はい、本名は全く違う名前なんですよ。そうなんですか。じゃあ芸名で検索すれば分かりますよね。はい、吉野&マサエで検索していただければ、もうものすごくたくさん出てきます。マサエさんというのは、ローマ字でよろしいですか。はい、2人ともローマ字です。あ、じゃあ Facebook も YouTube も吉野&マサエで検索してもらえれば出てきますと。はい、
わかりました。じゃあちょっとこのまま待ってくださいね。はい、はい、皆さんコメント、ね、高評価ください。それすごい励みになりますので、コメントを待っております、ね、ポジティブ読んでる人がポジティブになるような、コメントを待っております。何でもいいです。一言でも面白かったとかですね、ビンちゃん頑張れとかですね、あの吉野さんのライブ行きたいですとか、なんかそういうコメントをお待ちしております。それからですね、体験談とかですね、不可解な話はですね、メールでください、tokusHIMA5566@yahoo.co.jp 徳島5566@yahoo.co.jp。 まあ僕は徳島県出身ので徳島5566、徳島出身のジャイアンツファンで松井が好きだったということですけどね、徳島5566、yahoo.co.jp ですね。はい、ですね、あとですね、いろいろ山口敏太郎のドリームハンドラーという夢創造人で、YouTube 内で、山口敏太郎のドリームハンドラーで検索してもらうと、僕の講義が出てきます。これ3月の、3日かな4日ぐらいに発売になったものでビデオ講義をやっております。会社を作って12年のノウハウとかですね。でまずね、初歩編として今回はですね、授業を6コマ行っております。で、まあね、独立したいとか脱サラしたいとかですね、自分で商売始めたいっていう人の中で、よく引き寄せの法則をやりたいという人がいるんですが、これ経営者やってる人多いです。でただ本当のノウハウっていうのはなかなかみんな教えてくれないので、まあリアルな引き寄せの法則ですかね、本当に商売がうまくいく引き寄せの法則をやってますので、素粒子物理学に即したビジネス講座ということですので、もしよろしければですね、皆さん受講していただければと思っております。それからですね、もうそろそろ山口敏太郎のオーディオブック、山口敏、日本人の 99% が知らない陰謀論という、こういう本が出ます。まあ耳で聞く本ですけどね、こちらの方も購入していただければ幸いかと思っております。まあいろいろ頑張っておりますので、5000円これからもよろしくお願いいたします。お耳の恋人、お耳の親友、ワンコの投炭、ガラスの充電、佐川の友人、そして通勤通学、お昼寝、ウォーキング、ヒップの、夜勤、お昼休みのお供、アトラスラジオでした。オカルトはエンターテインメントだ、エンターテインメントはオカルティズムだ、アトラスラジオは浅いオカルトぶっ壊す、オカルトストロングスタイルでやってきますので、皆さんぜひ応援してください。本日の講釈これにて一件落着、次回のアトラスラジオの時間にお会いしましょう。山口敏太郎でした。それでは皆さん、次回のアトラスラジオの時間までしばしお待ちください。